メールドットコムです。今日はですね、こちら以前ですね紹介させていただきましたグレースジェルさんの、こちらはねベースジェルになっていて、前回ね塗ってどうだったか、もう一度ねお話しますっていうことでお伝えさせていただいたんですけれども、まだね全然ついてるんですよ。ただもう結構伸びてきたっていうのと、まあここまでついてれば密着力に関しては特に言うことはないだろうと思っておりますので、今日はねネイルを落としていきたいと思います。で、前回の動画のコメント欄で結構いただいたんですけれども、オフがすごく大変だと、ピクリとも動かないみたいなコメントをいただいたので、それもねちょっともろもろ考えながらオフしていきたいと思います。それではですね、今日はこちらのシャレドワさんの100グリッド、こちらのファイルを使ってまずはね爪全体傷をつけていきたいと思います。今ね私の手についてるクリアジェルなんですけれども、こことここがプリジェルのエクセレントベース、こことここが、グレースジェルさんという形でついていますので、ちょっとね4本全部オフをしてってみて、まあどのぐらいねこうオフの見た目に違いが出るのかとか、時間の違いとかそういうのも見ていければなと思っております。あらかた削り終わりました。今のね先端からの厚みはこんな感じで、結構厚みもしっかりと削りましたが、まあ、そうを言うならば、プリジェルのエクセレントベースが一番下にあって、その上にオールインワンジェルが、厚めに一度塗りなんで、まあ、二度塗り分ぐらい入ってて、その上に、ビアンビアンのトップジェルみたいな感じで、プリジェルの方はね仕上げてるんですけれども、やっぱりねそっちの方が柔らかいからなのか、厚みを落とすのはすごく簡単で、逆にグレースジェルさんの方はベースジェルとスカルプチャージェルで作ってあるので、硬さがかなりしっかりとある状態になっているので、削るのにねこうちょっと力を入れないと同じような量を削っていくことはなかなか難しかったです。でこの状態で表面だけ傷をつけた状態でアセトンにつけちゃってもいいんですけど、ちょっとこの状態でアセトンにつけるよりも爪のね先端を少しファイルで削ってからアセトンにつけた方が時間短縮にもなるし外れやすくなるので、今日はそのやり方で外していきたいと思います。アセトンをつけたコットンを爪の上に置いてクリップでくるんであります。この状態で、10分ぐらいちょっと時間を置きたいと思います。それではね10分経ったので外していきたいと思います。一番オフが早い小指、こんな感じで端からベロベロって浮いてきてます。で先端はどうしても密着力が良くなってるので浮きにくいんですけど、ここもあのファイルとかでね削ってあげると結構1回で綺麗に落とせます。そんなにね力を入れなくてもこの根元の部分は浮いてるので結構ね簡単に落とすことができますね。人差し指ですね。どうしてもねあの表面にオールインワンジェルが残ってる状態になってるので、まあ、このぐらいにしか浮かないんですけれども、このぐらい浮いてるとね結構ほんと簡単にこう表面がね柔らかくなっててくれれば、そんなにね力を入れずともこんな感じでね簡単に剥がせますね。でまあプリジェルってこんな感じっていうのがわかると思います。次は、こちらグレースジェルさんですね。あー確かに、あでも浮きはないですけど、そんなにオフが大変って言われてもなさそうですね。浮きはなくてもきちんとねあのジェル自体は柔らかくなってるので、全然こうちょっとこうプッシャーでやってあげるとこんな感じで
結構取れてるのが分かると思います。薬指も見ていきたいと思います。薬指の方が多分厚みがあって、スカルプチャージェルが結構残ってるのか、まだねこう分かりますかね、硬さがありますね。うん、ただ別にこれも正直削って取れるんじゃないかなっていうぐらいの残りって感じです。ピクリとも動かないっていうわけではないです。最後、親指ですね。親指が一番浮いてる。全体的に先端にはジェルが残ってるんですけれども、どれも結構柔らかくなっているので簡単にファイルで削って取ることができそうな感じです。本当に柔らかいので結構簡単にね、削れちゃうので、ちょっとねグリッド数細かめのもので削ってった方が安全性は高いかな。全体ね、先端までネイルを落とすことができました。はい、というわけでですね、ネイルのオフとケアが終わりました。ちなみに、私なりに思ったことなんですけれども、グレースジェルさん特に黄ばみも気にならなかったですし、いつもね浮くような箇所は浮きがあったんですけれども、それ以外の箇所に関しては本当にねそんなに浮きもなくって、すごくいいジェルだなというふうに思いました。コメント欄でいただいた、ピクリとも動かないとかっていうのは、もしかしたらトップジェルをきちんと削れていない、このねプレパレーションの時に爪に傷をつけすぎている、180グリットだったり150グリットっていうので深く傷をつけすぎてしまっていると、その分浮きにくかったりとかもするので、そういった部分をね少し見直してみるともしかしたら変わるのかなというふうに思います。ただ密着の度合いとかっていうのは個人差があったりとかするものなので、一概に絶対こうというわけではないんですけれども、落ちにくくて今までちょっともう使ってなかったっていう方とかはちょっとねそういう部分変えてみるといいのかなと思いました。今のところ今回のオフの状態だったりっていうのを見てみて、取れにくいなというふうには思わなかったので、今後もねグレースジェルさんちょっと自分の手には使っていこうかなと思っております。概要欄の方にグレースジェルさんの購入リンクありますので、そちらからぜひぜひ購入してみてください。はい、では本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ネイル.comでした。